しゃみで見バレはもはや伝説よ。駐車場でさ、すごいでっかいくしゃみ聞こえて、びっくりしたな。おじさんなんだけど、多分ね、うちの街中に響いてたと思う。なされも切るでかさ。全部出ちゃうんだ。それ時報、お時間をお伝えしてるのか。2回してたから2時かな。はー、くしゃみってやつだった。見バレするかな。くしゃみで見バレはもはや伝説よ。今までのくしゃみでね、一番印象に残ってるね。はー、くしゃみだったから。